最後に私は強いゲートを見つけた。何も止めることができません。そばよくないそば無駄だ。The Million Chance。無理無理。もらった。待たせ神様。それは問題ではありません。間違っています。私たち一人でね。俺の仲間になめんじゃねえ。見せてやるぜ。最後の説を見せてやるよ。おらおらおら。まだまだ。来い、仲間。俺の最高だぜ。何ですか、あの裏のセロ。そばにいえ、つばきやね。あだせばイサイです。イサイオか、面白い。あなたの罪浄化します。こんなものですか。終わりだ、イサイオ。何？私たち